ペースハルク、それは宇宙船の残骸である。だがここは暗黒円未来、人類が観測できていない惑星はもちろん、決して立ち入ってはいけない聖域、現実世界ではない場所さえもある。暗黒の大海原を漂う船は、我々の常識を超えた幽霊船と化す。我々の世界で宇宙を行くなら常識として知っておくべき情報。それを、こうしてピラミッドに襲われるまで忘れていたなんてな。帝国のために命を投げ打つ覚悟。虚しいものだ、本物の死に直面すれば。誰か助けてくれー。待てー。え？ウルトラマリン。ブラッドエンジェル。スペースウルフ。サラマンダー。アイアンハンド。5人揃って、スペースマリン。さあ君、今のうちに逃げるんだ。ありがとうございます。早く逃げるんだ。違う。え？違う、あなたたちおかしい。え？あなた何？ウルトラマリン。あなたは？スペースウルフ。5人揃って、スペースマリン。違うってば、おかしいから。いや、何もおかしいことは。5人編成のマリンだし。いや、マリンは別の船団と組めないの。船団。いや俺たちみんなスペースマリンだし。いやだから、あなた何？サラマンダー。あなたは？アイアンハンド5人揃って、スペースマリン。だからおかしいんだってばー。何？おっしゃる通りマリンに船団があるのは知ってるんですが、組むのがおかしいってのはないんじゃないでしょうか。ルール的に無理なの。そうなの？一言で言えば、別アーミーを同じユニットに入れるのがダメなの。考えてみて。サンゴとマリンを同じ部隊に入れられる？そりゃダメでしょう。そうでしょ？これは極端な例だけど、マリーンの船団の個性が強すぎて、もはや別アーミーだから、ウルトラマリーンのユニットにスペースウルフを混ぜるとかは無理なの。そうだったのか。でもゲームでスペースウルフにウルトラマリーンのミニチュアを編入してる人いましたよ。それはスペースウルフのルールで、スペースマリーンのアーミーなら入れていいってルールがあるから。なんだ、マリーンならいいんじゃないか。だけどこの時、編入されたスペースマリーンは、スペースウルフとして扱われるルールなの。じゃあそう、きっとその人はハウスルールで、青く塗ったスペースマリーンをスペースウルフとして使ってたんだろうね。ウルトラスペースウルフです。じゃあ、今回もハウスルールで、お願いできたりとかしないでしょうか。ダメな理由は他にもあるの。今言ったルールだと、スペースウルフとしてスペースマリーンを編入する場合だけど、スペースウルフがサラマンダーを編入するのはダメなの。どういうことですか？まずスペースマリーンってアーミーは、基本的にどの船団にも編入できるマリーンたちの軍勢なの。そうだったのか。青いから全員ウルトラマリーンと思ってた。だからスペースマリーンって表記だったんだな。コデックス開いてみたらわかるけど、あなたたちの船団カラーも載ってるよ。ほんとだ。逆にスペースウルフのコデックスにもスペースマリーンのユニットがこの通り。公式がスペースマリーンのユニットを混ぜて使ってくれと言ってるな。じゃあなんでウルフにサラマンダーを編入するのはダメなんですか？船団が特殊すぎるから。はい。設定的な話になるけど、ウルフはその遺伝子にウルフェンの呪いと言われるワイルドな凶暴性を備えていて、彼らの船団はこれに飲み込まれず、部族のために群れとして戦うために抑制しなければ処分までされちゃうの。ワイルドだな。この設定を反映したウルフェンの呪いってルールもあって、よりスペースウルフを使ってる感じが出るわけ。そりゃそうだな。もちろんサラマンダーにはウルフ遺伝子もルールもないから、ウルフェンの呪いを持つウルフに振り回されながら戦うことになるでしょ？地元間の慣習強すぎて一緒に戦えないってわけだな。簡単に言うとそんな感じ。もちろんこういうのは他の各船団にも根強くあって、ブラッドエンジェルならブラックレイジという発狂。サラマンダーは見た目が黒く、4万年にはありえない人間性。アイアンハンドは肉体は脆弱なりと体を機械にしていく哲学を持ってる。同じマリーンでもこんなに文化や見た目が違ったのか。同じアーマー着てるから同じものだとばかりで。でも今回は我々知らなかったわけですし。ハウスルールでこういうユニットということで。それも難しいかな。どうして？例えば君、見た目的にインターセッサースカットだよね。そうですね。で、君はヘビーインターセッサーかな？まあ。別ユニットを一緒の部隊に編成できません。ユニット内で違う武器を持ってるぐらいは普通にあるけど、明確に別ユニットが組むなんて無理。そんな。あと見た目もわかりにくいの。大軍勢で明らかに色違うミニチュアを、ルールと違う形で使うと。あれ？こいつどこのユニットだっけ？ってなるから。マジか、でもそうだよな。ミニチュアゲームだもんな。そもそもあなたたち、どうして別船団なのにうまく編成できてるの？いや、我々ピラミッドの襲撃のミニチュアなんですよ。確かにこの箱のセットは、それぞれが個性持たせるために船団が違うって紹介されてるね。そうでしょ。なのにコアルールで無理とか、さすがにひどくね。確かに日本でウォーハンマーを知ってもらおうとしてる箱っぽいのにね。です。ミニチュアとしても個性が強いですからね。オリジナルミニチュアですよ。だから俺たちも戦隊ものっぽくカラー分けられてますし。意気揚々と登場したんですよ。なんとかならないですか？例外として、キルチームなら別ユニットあるよ。キルチーム？このユニットたちは持ってる武器が個性的なのが多く、もはや別ユニット感もあるんだよね。確かに個性的だな。で、キルチームのミニチュアがコアルールでユニットとして追加されてるんだ。それならユニット違うくても。けど私キルチームしないから、ユニットまで違うのあったかどうか知らなくて。そんな。ちょっと調べてみるね。キルチーム。どうしたんですか？戦えそうですか？いや、
ははは。何ですか？急に笑わないでくださいよ。真剣なんですから。落ち着いて聞いてね。君たち、ピラミッド襲撃の限定ミニチュアじゃなくて、キルチームのエンジェルズ・オブ・デスって箱のミニチュアっぽい。ほら。うわー、マジかよ。俺たちキルチームだったのか。そんな、ピラミッド襲撃の専用ミニチュアだと思ってたのに。しかも全員ウルトラマリンのカラーじゃねえか。こんなの公式による転売じゃねえか。そうだね。つまり俺たちはただのスペースマリンで、カラーの違いだけで戦団を分けられていたというのか。インチキだろこんなの。通りで俺たちカラー以外個性ないと思ったよ。そう、俺たちはスペースマリンだったなんて。いやまあスペースマリンはスペースマリンだけど、こんなのノクラズムの船長は何も教えてくれなかったぞ。取扱店の人も万能じゃないし。概要欄で宣伝しておいてそれはないだろう。それ以上いけない。これ一つでも戦団の解説動画ができるんもよ。とか言って購入してたのに。世界観統一しようよ。世間はヒーローってボックスで盛り上がっているというのに、なんで我がピラミッドの襲撃詐欺動画作ってるのか知らんがな。でもほら、カラー一つで戦団を表現できるんだからさ、別にスペースマリンユニットを戦団カラーにするのは今でもすることだし。でも、今度出る11版は13のコデックスも使えるって言われてるみたいだしさ、君たちもどこかそれぞれのユニットにマリーンとして収まるよ。だけど、ミニチュア目当てで買ったってのもあるし、これならキルチームのスタートセット買った方が良かったじゃないですか。でもほらピラミッド襲来は5体入りで5000円って考えると悪くないし。キルチームはミニチュア何体入りでいくらですか？14体入りで1万2400円。しかもよくよく考えたらキルチーム箱の方がパーツも多いじゃないか。こっちはヘルメット以外何も余らなかったぞ。スタートセット系はイージービルドだから。それにほら、ピラミッド襲撃の箱はオリジナルゲームで遊べるし。でもコアルールで遊ぶには俺たちみたいなちゃんぽん編成だと無理なんですよね。まあ厳密には。こんなの初心者キラーじゃないですか。そうだね。やっぱ本格的に始めたい人はスタートセットをおすすめするべきだね。こっちはこっちでそういうボードゲーム的な。ね。よくボードゲーム的な大ハンマー出てますけど、そこに封入されてるミニチュアも、我々みたいな扱いなんでしょうか？まあ、ボードゲーム専用と見せかけてその後単品販売みたいなのはあったし、逆にスタートセットのミニチュアはダイレクトエクスクルーシブっていう取り寄せ限定モデルになったこともあれば、その後にしれっと週刊大ハンマーでバラ売りされたりもしてたしな。なんという情報戦だよ。常に情報を追いかけないと損をするぞこの界隈。逆に言えばそれを追いかけるのも楽しみというか、購入も趣味の一環というか。わかりますけど初心者からすればハードルですよ。そうならないためにも SNS とかは必須だから、フォローしとくね。ありがとうございます。どういたしまして。結局、初心者はスタートセットを購入するのが一番、ということなのでしょうか？まあ金銭的には半額以上にお得なんだけど、目先の目的に沿って考えるのが一番じゃないかな。と言いますと？私の場合、ペイントが目的でゲームは考えてなかったから、ペイントセットから買ったんだけど、セット箱は塗料と筆がないから、制作費用考えたら結局高くなってたわけで。なるほど。けどその後ゲームしたら楽しくてスタートセット買ったけど、この時は別に損をしたなんて思わなかったかな。そうなんですか？ペイントセットのミニチュアがうまくユニットに収まらなかったけど、それ以上に分割したいって気持ちになってたから。うまく沼にはまったら過去の思い出ってわけですか？まあそうだね。だが、すぐに切り替えるのは、もう、泣かないでよ。だって。もう。いいよ。初めてだもんね。こっちがリードしてあげないと。ということは、戦ってくれるんですか？せっかくの初心者さんが離れるのはもったいないし、そこはユーザーがフォローしないと界隈人口とか。ね。ありがとうございます。なんて優しいピラミッドなんだ。はい。しかも結構可愛い。そういうのいいから。あなたみたいなプライムがいるなんてゴーンとが羨ましいですよ。いいってば。5フリートも安泰だな。うるさいな。その代わり、先行はこっちにちょうだいね。先行？そっちが5人ユニットで固まると、全員の攻撃終わるまで反撃できないの。5人の超人兵士に殴られないように、近づかれるまでに射撃したり歩兵消しかけるけど。今回は一気に近づいたからな。ハウスルールもハウスルールだし、譲歩してくれたのはそちらだ。こちらも楽しいゲームにせねばならんな。そうだな。わかりました。先行はぜひそちらで。ねえどうしたの大丈夫怖くないよあは。どういうピラミッドプライムのサイジングタロンは一撃でマリーンをほふる。ルール的にも回数は6回。うまく当たれば4人のマリーンなんだ。1人で生すぎりである。そこそこでねよかったかな。どうしたの？わかるよ。一生懸命塗ったミニチュアが一気にやられるとつくよね。けど発動ハンマーなんか普通そうだから、ちゃんと立とうね。ほら、相手してくれた人いるんだから、ちゃんとお礼言わないとだよ。もう、しょうがないな。ちゃんと言えたら、優しくしてあげるから。ほら、頑張って。対戦ありがとうございましたはい、初対戦お疲れ様でした。すみませんね、お客様にインスコさせてしまって。いえ、私も初めての時はここの店員さんに教わりましたし。
じゃあねサージェントくん、楽しいゲームだったよ。また遊ぼうね。はい。対戦ありがとうございました。笑って言えたらもっと素敵だよ。負けることだって一つのルールだからちゃんと覚えて帰ろうね。対戦ありがとうございました。その一言で次が始まるの。優しくしてあげるからほらね言ってみて。楽しいを初めてのゲームだったのに。あんな。スタートセットください。毎度。サージェントくんはこじらせた。でした。